え、ポンビーさん好きなんですか、サウナ。サウナ好き。あ、結構行ってるイメージだけどね、うん、両方行きましょう。行ってるね。俺は多分コアラさんに先に行ってるかな。そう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 。いや、さっきとかあるか。まあ、真似したんだ。いや、うん、いやいや、教えてもらった人一緒じゃない。でもいや、一緒じゃない。いや、多分俺のは先に行ってるさ。だ、いいんだよ、別に期限は関係ねえ。期限って言い方やめろ。右、右寄り、右寄りとかじゃなくて。コアラさんなんか右っぽいな。いや、右、コアラさん右っぽい、ね、いやいやいや、誰が寝と、丸坊主だからやばい。寝とうよじゃねえよ、俺は。丸坊主が右っぽいわ。おい、坊主が右っぽいって、お前、大問題発言だぞ、お前、マジで。おい、お前、すぐ謝罪しろ、その発言は。おい、すいません、不快に思われる。お前、それ、大問題発言だぞ、坊主が右寄りっていうのは、お前。右っぽいしか言ってないから。いやいや、ぽいでもまずいよ、お前、言ってること。あんたにごめんなさい。いや、マジで、ここ最近一番の失言出たわ。いや、お前、マジ、外戦車に突撃されるよ、ほんとに。冗談でしょ？いや、マジで、その発言をお前、冗談とすまない、マジで。いや、全然すまない。いや、怖い、もう執念と絡むの怖くなってきた、今のやつ。さすがに怖い。逆に言うと右が悪い悪口って捉えるあのタワトの方がおかしい。いやいや、そういうことじゃなくてね。そういう問題じゃない。そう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 。全国の野球部が家と通してきます。楽しい。執念坊主あるなこれ。いや、さすがにそのレベル。俺そんなの。そこで左寄りの発言をしてようやくバランスが取れる。なるほどね。バランスだよ、ポーズしろと言った。これやばいな。これでようやく印象が、うん。ようやくね。言ってたことが違ったんだっていうのは。うん、こっからまず左寄りの発言しかしないで、逆に。